わあ、素敵な首飾り。これってダイアンサスの花だよね。チュニップ。うん、パッと見は可愛い感じだけど、よく見るとすごく作り込まれてるから上品な感じにも見えるし、身につけた人には誰にでも似合うように作られてるのかな。そうそう、そうなの。これって誰にでもそれなりに似合うように作られてるの。だからあの人のつけてるの素敵だなって思っても、自分がつけてみると全然イメージが違うことがあるのもね。経験なる捨て感じの言い方だね。まあね、私にこれをくれた人がつけてた時はすっごく素敵だったんだけど、後で私がつけてみたらなんか感じになっちゃって、それはちょっとショックだね。あはは、まあ私は外見がこんなだから仕方がないとは思ってるけどね。でもイオンだったらかっこよく身につけられるんじゃないかな。そうかな。私もちょっと子供たい感じになっちゃいそうに思うけど。いいからちょっと試してみようよ。ほら、私がつけてあげるから。う、らん。どうかな。あはは、やっぱり子供っぽくなっちゃってる。うん、そんなことないよ。すごく素敵だと思う。フラクテルがつけてた時みたいにすごく素敵に見えるよ。フラクテル、その人からもらったものなんだ。うん、私のお姉さんみたいな人で、すっごく優しくて頼りになる人だったんだ。いつも私のこと守ってくれて、最後まで私のことを守ってくれたの。そうなんだ。姉ちゃんがそれだけ言うってことはすごく素敵な人だったんだね。あはは、怒ると破壊心もマクソレベルだったけどね。1にしても本当にその首飾り似合ってるよ。想像以上でびっくりしちゃった。フラクテルさんには負けそうだけどね。いやいや、あんたいい勝負かもよ。やっぱ複製した方じゃなくてオリジナルのを渡して正解だったみたいね。オリジナルってこれ姉ちゃんが作ったものじゃないの。うん、作ってはみたけど、イオンにはオリジナルを渡した方が良さそうだなって思えだからね。ダメだよ、そんなの姉ちゃんにとって思い出の首飾りなんでしょ。そんな大切なものもらえないよ。いや、いいって。私は自分で作った方があるんだし。でもそれにね、それってお守りとしても超強力だから絶対イオンが持ってた方がいいと思うの。でもこれはフラクテルさんからもらった大切な。ああ、もう本当に鈍感なんだから。だからこそイオンに持っててほしいの。イオンはどう思ってるからないけど、私にとってイオンは
初めての友達だから。だから一番の宝物を用にプレゼントしたかったの。そうだったんだ。まあもらい物をプレゼントされても嬉しくはないかもしれないけど。うん、そんなことないよ。だってこれは姉ちゃんがずっと大切にしてた宝物なんですよ。フラクテルさんとの思い出がたくさん詰まった形見でもあるんだし、だからくれるっていうのはすごく嬉しいの。けどそれだと姉ちゃん寂しくなっちゃうんじゃない。やっぱりね。それじゃこれは返して。だったら、だったらそうならないように頻繁にここに来てくれればいいんじゃない。それならイオンとたくさん話もできるし、その首飾りだって見ることができるし、それにその首飾りがちゃんとイオンのことを守ってくれてるのもわかるですしよ。今は私よりもイオンの方が危ないことたくさんしてるんだから。姉ちゃん、そんな風に思ってくれてたんだね。私、今の今まで気づいてなかったよ。ふふ、知ってた。だってイオン、鈍感だもん。それなら、姉ちゃんだって同じだよ。私は、最初に姉ちゃんに会った時から、ずっと変わらずにお友達だと思ってるもん。それなのに、どう思ってるか知らないなんて。そっか、そんな風に、思ってくれてたんだ。ってことは、私の方がイオンよりも鈍感だった、ってオチ。ふふつ、そうかもしれないね。ありがとう、姉ちゃん。この首飾り、私の宝物にするね。そう言ってもらえると、私も嬉しいよ。フラクテルさんも、そう思ってくれるかな？うん、思ってくれてるはずだよ。絶対にね。